お店に入ってからダーツに関わる機会も多くなったし、投げるようにはなったんですけど、なんで成長しないと。お相手しましょう。今日はですね、僕がゆずの方に1時間ダーツをしっかり練習を見させてもらって、どれぐらい上達できるか、まあ初心者ビギナーの人がどれぐらい1時間で成長できるかっていうところを参考にしてもらうようなね、動画になればと。1時間後にタイマーが鳴るようにしたいと思います。スタート。この勢いをね、使ってカウントアップまたやっていきましょう、はい、あ、これ突然できなかったら、うわ、回してたけど、ゲームやっときゃよかったあ、でもちょっと分かってきたな。まあ1本目2本目の調子があんまり良くない時、3本目こうやって動きながら投げちゃってる、諦めたら試合終了みたいな。手首から先に返すイメージでいきます。投げる時に残り31分30秒なんで、はい、まあ大体半分ぐらい、はい、イメージする力を強くしていこうかなと思います、はい、まずゆずが思ってるダーツを構えて引いてきて、はい、ダーツが手から離れる瞬間ってどの辺だと思いますか。多分だけど実際はもっと引いてきて、その辺ではもう離れてる。離し始めてるのは、はい、もうダーツを引き切って前に出し始めてからすぐです。もうだからこの辺、はいはい、もう実際はもうちょっと自分も投げてる時は、はい、もっと早くから離し始めてるから、はい、もっと早い段階からの放物線のイメージをしてあげるといいかもしれない。ブルの高さって170センチちょっとあるんですよ。172ぐらいかな確か、まあ、そう考えたら女性の身長よりも高いところに向かって投げてるはい、わけなんですけど、ここから見るとどうしてもみんな、僕もそうなんですけど、まっすぐ見がちなんですよ。自分が狙ってるブルっていうのは自分の身長よりも高いところに向かって投げてる、はい、と思って投げてください。あー綺麗、あー綺麗、決まった気がする。あー覚えるのが、はい、あったらそれの真似をしてください、はい。止まろうか。これが最終試験。まあこれが練習後のスコアになってきます。あんまり気負わずやってください。はい。まあ微増って感じだね。お疲れ様でした。はい、お疲れ様です。結果からね発表しますと、はい、練習を始める前点数が244点、1時間後321点。おう、うん、まあ微増、うん、増えてよかった。増えてはいる、はい、点数にするとさほど大きな変化がなかったのかなっていう気はするんですけど、どうですか。アウトになることが少なくなったり、刺さった時に自分が納得できる、あ気持ちいいってなるのが多かったので
じゃあその部分ではこれから練習していくときに意識するポイントとかを自分の中に留めることができるのでとてもいい機会。まあね、あのゆずが言ってたみたいに、まあ、最初に始める前までっていうのはダーツボードの外に外れてしまったりとか点数にならないっていうのはもったいないダーツだったんですけど、はい、刺さるダーツっていうのは増えてきたんで、まあ、今後の練習次第ではあるんですけど、はい、成長が全然できるものだと思いますし、これに関してはゆずに限らず、ね、皆さん練習すれば上手くなると思うので、練習、ね、する方向性が見えてくるだけでもだいぶ変わると思うので、またね、こういう成長を図れるような企画があったら、ね、別に取ってやっていきたいと思うので、はい。まあでも今回はね、あの、点数で見るって言った意味では、はい、微増したので、はい、まあ検証結果1時間練習したら微増するというところで、はい、終わりたいと思います。はい。はい、じゃあ今日はどうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。